どうも、アジマン教授です。肩が痛くてやめたのかってなると、別にそうじゃなくて、動画時間が長いとさ、みんな見てくれないじゃん。すごい気にするんだね、それね、意外と。俺はやっぱそういうの気にするんで。双子山。多いのか、蛮族の兜、戦闘部族の兜、刻まれている古の文様は被る者の精神を高揚させ、攻撃力を増加させる。もうなんか無理だな。立って遊ぼうかな、今度からね。ああ、あそこに敵のアジトあった。いや、怖いから。敵のアジトなんてそんな怖いもんね。ダメですよ、危ない危ない。俺どっちから来たんだっけな、向こうから来たから。ああ、俺は渡ってきたんだ、こっちまで。そうだった、俺が渡ってきたことも忘れてた。まあ一応ね、いるよって、おーいって。おっ、そういう感じか。俺の方に気づくなよ、笛が鳴ったごときで。行っちゃえるか、久しぶりに。爆弾弓。うえ、ほら、うわ、これオーケーじゃん。うい、うい、オーケーか。おお、いいもん持ってるね。燃えちゃうね。あれ、いい装備どこ。俺が吹っ飛ばしちまった。あ、イカだあった。あ、でも天狗のなんちゃら俺持ってねえからな。別に天狗のなんちゃらってものはないんだけどな。ないんだけどな、ないんだけどな。ちょっと腹立ったからさ。それは天狗のなんちゃらはないよ。お、弓矢か、雑魚が。おら、あは、普通にやればいいよ。ほら、やるか、ポケか。あ、ジャンプアクションが分かんねえんだよな。お、この木の上には絶対にあいつがいる。あ、卵だった。卵でした。あれ、なんかいる？気のせいではないとは思うけど。ああ。うわーとかしか言わないから全くわからないね、みんなに。それも映像も見せてないっていう。首疲れんな、ゲームしてると。なんで疲れんだろうな、首。ここテレビだから首。違うよ、そんなことじゃないよ。そんな単純じゃないよ、人間工学は。何言ってんのこいつ。人間工学ってなんだろうね。痛い、肩こる。うんちです。うんちをゲットしました。嘘です、氷の矢です。氷の矢クソだなって言いたかったのに、うんちゲットしたことになっちゃってるから。あ、ここまで吹っ飛んでる。すごっ、爆弾すげえな。お、おお、いい盾。あ、剣、剣、剣がまあいいや。もっと吹っ飛んでるでしょ、剣なんて。盾よりしょぼいんだから。
痛いな。どうしようかな、ポケモンソードシールドどっち買うってなったら、まあそりゃソードで、ソード買わなきゃダメだろ、とりあえずはね。あ、装備をね、なんかさ、知らず知らずのうちにさ、ダジャレっぽくなってる。いや、そのダジャレのレベルを下げてるからいけないんだよ。そのなんだろうな、ソードと装備みたいなのかけてるみたいな、それをダジャレってものにしてほしくないな。もっとダジャレはもうちょっと複雑にしてほしいわ。ダジャレのレベルが低いんだよ。あ、なんでこれ、多分あっちついてないだろう。ほら、ついてない。そんなないのかな。そう、それはね、ゲーム脳ですね、これが。おい、コログの実。いやー、ゲーム楽しいな。うわ、いっぱい、あ、そっか、石を投げるんだ、こっから。あれ、うわ、2人来てる。え、なんで今そういう時期。死ね。ほら、ああ、腹立つな、ないんだよ骨武器が。あ、もう二度と爆弾使わねえ、俺の大好きな風切り場が吹っ飛んじまった。沼なんだよ。いいや、正々堂々やろう。いや、いい、来いよ。来いよって言ってね、すごい弓から攻撃してるって。こっちか。お宝箱あんじゃん。ああ、入れんなよ。銀鱗の、銀鱗の槍、銀鱗の槍って何？これなんか修理したらさ、すごいやつにならない？なんかすごいやつにならない？ならなかったっけ？いや、重心の体験いいな。こういう雑用を、なのか、あ、錆びた剣か。雑用がさ、痛い痛い痛い、痛くないけど、全然痛くないけど、強がってるわけじゃない。何これ、調べるぜ。調べちゃうんだぜ。どう調べたらそうなるんだ。光を調べるってどうやるんだろうね、今こいつがやったように。何だあれ、鳥の群れだ。鳥が群れてる。このゲームむず。ゼルダの調整ってどうやんの？リンクの調整。よし、入りました。なんかガッツポーズ以外俺リアクションしないな。でも嬉しいこと以外リアクションしなくていいだろ。この中の一つがコログなのかもしれない。あの島なんだろうな、あの島なんかありそうだな。一応なんか、
まあ一応行くか。あ、びっくりした。なんであんな赤いやつって思ったら、赤いコログの面がいるんだ。全部緑かと思った。もしかしてコログ800種類くらいいたりする？そのコログのやつらによって880種類のコログいたりするのかな。出た、ウザコログだ。怖えよ。お兄ちゃん、お兄ちゃん、そう、いい子だよ、本当に。リンクいい子。リンク、お前はいい子さ。お、宝箱。ちょっと今のストレスで。お、一心の弓だ。これね、お、あれ。終わっちゃった。もう一回、もう一回やろう。リーバル。あ、リーバルもう使えない。カスがよ。あ、普通にもう無理かと思ったけど、ここから行けばいいのか。10分だからやめよう。